これ近い。いいのいいの。でかい。こんなもんかな。この貼り方もさ、YouTube でいろいろ見たんだけどさ、どれが正解かわかんないんだよね、いまいち。なんかテントの裏を表にするとかさ、超かっこいい。ね、でもいいのそのパンツで。軍パンとかじゃなくていいの？いいよね。めっちゃカジュアルなんだ。俺も合わないんだけど。心配じゃないのマー君。いや今日はほら練習だから。試しだからあ、そうか。試し。だって YouTube わけんじゃないの。一応ね、どうやって貼るんだかさ。違うか。これが後ろか。でもほぼほぼそのドッペルと同じぐらいだよ、大きさ？値段。あ、値段？うん。あーこれさ、今年の何月？4月だかにさ、なんつうのリニューアル版出たんだけどね。これ古いやつだっけな。あ、そうなんだ。高さがね、ちょっと低い。あ、全然切れる。いいかな、これで。初だね。よし。終わった。で、帰ってくるかな。どうしよう。なんかいる？うん、大丈夫。バッチリ。初張りにしてはいいよね。うん、めっちゃかっこいいよ。ちゃんと目玉焼きに蓋合うやつなかなかないよね。18センチだからね。ああ。じゃあマイコンボウで。マイコンボウ。こ
風向きが失敗したんじゃない？ゆうくんおでん持ってこねアキラ先輩じゃあれはさ、今もうまさかじゃないえよ。そう。あれよかったっていうのさ、おじちゃんって面白かった鍋をさそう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 。おでん屋始めましたみたいなので。今回のやっぱりウツボさんのやつさ、やっぱウツボさん撮ってるのとまた違うよね。何？ウツボさんやっぱさ、分かってっからさ、安心感あるよ。撮り方うまいよね。うまい。うまいし声がいいし。ねえ。嫌な感じないもんね。ちょっと適当だ。そうそう、置きっぱなしとかだけどね。あと悪魔先輩が隠し撮りみたいな。そうじゃないけど、コラボですけど。鬼頭キャンプになったね。なんだ、これならキャンステ持ってくんだった。たまったの。たまったキャンステ。でももうあれでしょ。キャンステやめようと思ってさ。自分から行くの。もう。どっちかっていうとほら俺ブッシュクラフトえまだ大丈まさか絶対人の子はない夫なんで人には食わせる癖してあれですよいや俺ほらどっちかっていうと食べさせる方が好きな人だからこんなもんでいいかな、フェザー。でもこの木削りやすくていいや、フォーマックの。すげえね、言うと。あ、もう来たね。ん？遊びに来るだけじゃないで、キャンプしに行けない。やっぱり。発泡の皿状に。怒られたら撮ってんだからさ。本当わかんない。僕枝豆もいらない？いらないから。いらないから枝豆。言い方よ。いらないから。いらないからって言い方ないでしょ。ほら、ついたよ。いいね。ゆうくんのあれ見たかったな。仙台。俺仙台の動画もない。すげえね。動画もないの。消したの動画も。で、30分だったから、30分そのアップロードするのが容量足りませんって言われて、もう作ったからもう OK だなと思って消しちゃったの。消したの全部。マジかよ。そしたっけ全部その動画消えちゃった。俺の朝一番のビール見たかったの。
で何がでただ1枚残ってるのがみんな並んでるやつ、4人並んでるやつうんあれしか残ってないからそれから始まるの。どうもトップ69終わりから始まるみたいな。すんげえ作り込んだのに。でも見てほしいな。ルーちゃんって言ってかった。全然いい。モカには見せてるこあのだってあのだってお父さんかっこいいもんね。のあれは見てない。今もうそうでしょ、娘ちゃんも。うまい。ジョッキ。コップ忘れてさ、今日100均でこれ買った。どうせならブッシュクラフトでジョッキね。春803ブッシュクラフトでジョッキにチェックパンツ。集まるくんだったうまいね。やべやべ。あれあるよ。僕やってないもんね。でもなんかね、焚き火を見て楽しいっていうのっていいよ。ベージュ入れんの？うんベージュのタンプが欲しいっすよ。でもグリーンかっこいいけど。いや、色合いが。ええかっこいいけど。ドッペルは後からついたやつじゃん。あ、そっか。中華中華ターボタープのやつでしょ。超かっこいいよ。でも俺ドッペル。ドッペルで行くの？俺もう多い。